自分を好きになれないんだって。そっか、自分を好きにならなきゃダメなの？あ、誰かに言われたんだ、自分を好きになれって。でもさ、自分を好きになろうと思ってると未だに自分が嫌いな自分、そう、片一方の自分は愛せないままだから、永遠に自分を好きになることって難しいんじゃないのかなと思って。誰だって自分がうまく立ち回れない時には自分を好きにはなれないし、うまく立ち回れた時には愚かにも有頂天になって調子こいてしまう奴らに比べると、君みたいに謙虚な方がまだマシなんじゃないかなと思ってさ。誰かに自分を好きになれって言われたんだ。それって言い方の押し付けじゃないの？